有名な人がいて、その人の影響をこう自分で受けている人なんですけれども、ムスラット的なカウアーリなんですが、今度お見せするメヘラーリ・シェラーリはムスラット式ではない独自のちょっとクラシック色の強い、穏やかなカウアーリです。2004年は、東京の夏音楽祭ということで、ウルフコンサートという名前でですね、パンジャーブの有名な聖者であるバーバー・ブルレーシャーという人がいますけど、そのバーバー・ブルレーシャーのウルフのその模様を東京で再現しようとした、そういう、リチュアルコンサートでした。音楽ちゃんとコーラムを読んで、次にナースとファンニーがあって、そして、カウアーリーがあって、カウアーリーと、ドールというダマールという踊りが普段は一緒にやらないんですが、部屋の中ではカウアーリー、外ではそのダマールという踊りっていうのを一緒にこう見せたというテーマコンサートでした。その時に、来てくれたメヘラーリ・シェラーリとこれ再会しましたので、全部は時間が無理ですけれども、途中まで見てください。Yeah.